こんにちは、マダムミチコです。運命を変えた仕事面というお話を今日はさせていただきたいと思います。で私は、本名品川ミチコと申します。それから結婚をしまして、山野ミチコとなりました。そして離婚をしてマダムミチコ。マダムミチコになってから47年目、82歳です。で最近考えますのはね、私の人生っていうのは名前に左右されたっていうわけではないんですけれども、やっぱりその運命がこう変わったから名前を変えたのか、名前を変えたから運命が変わったのかっていうのは、まあ、定かではないにしましても、まあ、名前を3回変えた時に運命が変わったことは事実なので、そのことについてちょっとお話しさせていただきたいと思います。これをマダムミチコの証明と自分で決めているわけなんですけれども、それはマダムミチコっていうマダムの本名はって聞かれることもありますし、最近ちょっと、取材の中で山野ミチコ時代のお話っていうこともあったので、やっぱりこの名前によるね、私のなんていうんですかね、生き方を左右されてるっていうことを、まあ、如実に感じたっていうことで、今回マダムミチコの証明としてですね、もう一回振り返りながら、名前っていうものが変わることによって、いろんな運命をたどっている方は私だけにとどまらないと思いますので、そこのところを検証してみたいと思っております。まず私は、品川ミチコという名前で魅力研究家、美容家という形で、デビューいたしました。でこのデビューに関しましては、やはり多くの先輩たちがいろいろ支援してくれたりしまして、デビューというのはどこのことを言ってるのかっていうと、プロ講師ですね。魅力とか美容とかっていうことをどのように身につけたらいいのかっていうことを指導する品川ミチコとして、結構メジャーな雑誌だとかテレビなどでも紹介していただいたわけなんです。で23歳の時に縁がありまして結婚するということになったんですが、その時に私が思いましたのは、当然名前が変わるんだなと思いますよね。で多くの女性の場合ね、私は1940年生まれの昭和の生まれですね、昭和2桁ですけれども、まだこの時代に、結婚したらば相手の方の名を名乗るっていうのがもう常識でございましたね。でも私はちょっとそこで抵抗したんですね。なぜ抵抗したかというと、やはり自分が作ってきた名前、まあ独身の娘としての名前もそうではありますけれども、それだけではない、仕事としてやってきた22歳まで、まあ、22歳のデビューですから美容学校を卒業して、まあ、20歳でね、免許を取って2年しか経っていないので、長いスパンはないけれども、やっぱりそういう思いがあったんですね。ところがですね、結婚したお相手というのは山野美容専門学校の理事長、そして校長である山野愛子じいち、山野愛子夫妻の次男と結婚することになりましたので、私の品川美智子というような名前は吹けば飛ぶような、まあちっぽけな名前という感じでございますよね。というわけで私は、まあ自分の迷いっていうことはね、口に出せないですけれども、山野美智子というふうになると、まあ、覚悟を決めたんですが、まあ、これはちょっと面白いことがありましてね、親善結婚式で名前をお互いに書き込みますよね。その時に私の番になった時に「しな」って書こうとしちゃったんですよ。それで「いやまずい違うんだ」と思って「しな」の「しな」の字をキュッと伸ばして「山野」って書いたんでございますけれども、まあそんなことが私の気持ちの中にあったっていうのが、まず名前に関する私自身の、まあ、心模様でございましたね。そして山野美智子として12年間仕事をしたんですけれども、やはりこの10年の間にもう本当にいろんなことがありました。で子供も4人産みましたので、もちろん当然
10年経ってさらに頑張ろうと思いながらもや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 してくるわけなんですね。それは山の道子だからこそ、まあ仕事が来るんじゃないのとかっていうことも言われたり、いろんなことを言われます。それはなぜかっていうと、私が結婚した時にとんでもない記事が女性誌に載ったわけですね。まあ女性誌だけじゃなかったですけれども、山野愛子さんのね、偉大なる、言ってみれば美容界のね、伝説になるような素晴らしい人の、まあ、2代目になるって言われちゃったんですよね。書かれちゃった、それからテレビでも紹介されちゃった。でそれを否定することはできないし、肯定することもできないです。誰もそんなこと考えてないですからね。山のファミリーも考えてません、私も考えてません。でもそういう目で見られちゃうんですね。そういう目で見られるっていうことは、私は山野美智子を演じるわけですよ。本来品川美智子っていう名前の、なんていうかマグマのような魂が残ってるんだけれども、やっぱり世間ね、全体からそういう目で見られる以上は、山野美智子として恥ずかしくないようにとか失敗しないようにとかっていうふうにしてこう頑張るんですね。その頑張りは私自身のものなんですよ。でもそのブランド名があるからということもやっぱり言われたりね、書かれたりすればですね、私の中にえって思うものが生まれまして、まあそれだけじゃない、いろんなね諸事情があって、この名前から解放されたいって思い始めて2年間、いやそれは子供たちの、もしかして離婚ということになれば子供たちの名前ということにも関与してくるということで、まあ、悩みに悩んで、まあ、さらに2年が過ぎましたということで、ついにどうしても何が何でもこの山野美智子という名を名乗っている、まあ、一種のね一族から抜けようと決心しましたのが35歳でした。でその時にこのお名前を返上しなきゃいけないと思いますよね。でもそれは私の自由っていうことだと私は思っておりましたけれども、お相手の方からやはり返上するようにという、まあそういう約束事のような形になりましたので、私はそれは私が作ってきた名前なんだけどなと思いつつ、でも反面この名前に苦しめられてきたならば、全く違う名前で名乗ってもう一回出直そうじゃないかっていうふうに、決めました。で結局私は何の関係もない、つまり本名でもなく、まあ美智子っていう名前はねそのまま残りますけど、そうかといって嫁いだ先の山野でもなく、まあ単純に分かったような分からないようなマダムというのをつけて、マダム美智子という名前で再出発。それが35歳でした。これが損であったか得であったか、それはもうね分かりません、分かりませんけれど、私は47年間途中でやっぱり品川美智子に戻そうかななんて思ったこともありますけれど、一度として山野美智子に戻ろうっていう気はもちろんありません。でもマダム美智子を47年名乗ってみれば、あくまでも仕事名ですよ、仕事名の中ではやっぱり私はマダム美智子なんだと、これでいいんだっていうのが現在82歳になった私の結論ですけれども、まあ損得で言えばさっきも申しましたように結論は出ておりません。でもこの3つの名前をね変えたことによって何が私に残ったかね、それはやはり名前にとらわれずに生涯現役で活動しようという、まあ言ってみればチャレンジ精神ですね。どんな名前であろうと、今自分がここにいるその名を汚さないように生きようじゃないかっていうのが私の結論でございまして、ちょっといろんなねドラマもありますから、皆さんにとってもこれからね自分の名前と仕事の名前と、それから SNS
SNS では全くね、なんていうかね、別人に変装っていうかな、別人格で、物事を言っていかれるような時代にもなりました。本当に時代がね、大きく変わりましたので、私は名前って何なのかっていうことについて、もうちょっと深く、皆さんと共に、お話を伝えさせていただきたい。皆さんと共にお話じゃなくて、私のお話を聞いていただければ幸いだと思います。よろしくお願いします。もし、このお話に興味がございましたら、いいね、よろしくお願いします。